アクティオンゾウカブトは体毛が生えないタイプのゾウカブトとしては世界最大の大きさを誇る。種小名はギリシャ神話の鹿に変えられた狩人アクタイオーンに由来する。背中側の表面は無毛で、体の色は黒色をしている。艶のない黒い丸々とした大きな体と、オスは前胸両横から前方に伸びる太い角が特徴である。アクティオンゾウカブトのオスの角はゾウカブトの中でも特に強固なものですが、体の割に角はそれほど長くはならないため、体長はヘラクレスオオカブトより短く、体重と体全体の大きさではアクティオンゾウカブトの方が大きくなる傾向にあります。また足の力は非常に強く、ヘラクレスオオカブトやコーカサスオオカブトといった世界的に見て最強クラスのカブトムシにも引けを取らない戦闘能力を持っています。そのため人の手に乗せるのは皮膚が破れて出血を伴う怪我をすることがあり、大変危険です。アクティオンゾウカブトの角はヘラクレスやコーカサスなどの他のカブトムシ属とは異なり、角が上向きに沿っているため敵を投げ飛ばすことには向いていません。そのため戦闘の際は重い体重を生かして敵を押し出す戦法をとります。現地では光につられたアクティオンゾウカブトに体当たりされた電球やガラスが割れるなどの事故が多数報告されています。生息地域は南アメリカ、特にブラジル、ボリビア、ペルー、コロンビア、エクアドルのアマゾン川流域に多く生息しています。日本の首都東京からブラジルの首都であるブラジリアまで約 17,674km 離れており、日本から2番目に遠い国になります。ちなみに一番遠い国はウルグアイのモンテビデオまで約 18,556km です。日本とブラジルの時差は12時間あり、日本の方が早く進んでいます。ブラジルの公用語はポルトガル語ですが、中南米でポルトガル語が話されているのはブラジルだけです。他の国々ではスペイン語が使われることが多いようです。その理由としては、過去にブラジルはポルトガルの植民地になっており、その他の中南米のほとんどの国々はスペインの植民地であったため、公用語としてブラジル以外の中南米の国々ではスペイン語が使われています。さて、話をアクティオンゾウカブトに戻しますと、2018年から19年にかけてアクティオンゾウカブトの名前の変更について話題になったことがありました。その際にアクティオンゾウカブトの分類が見直され、南アメリカ大陸の東側の個体群を従来通りアクティオンゾウカブトとし、南アメリカ大陸の西側のペルーやエクアドルなどに生息する個体群をレックスゾウカブトとして亜種扱いすることになりました。かつてアクティオンゾウカブトと言われていた種がその特徴からアクティオン、レックス、バズデメロに分けられました。バズデメロやレックスが種として独立しているのは、主に生息地域が重なっているにもかかわらず交雑しないためと記載されています。その主な要因として挙げられるのが交尾器の形状です。今まで日本国内で流通していたアクティオンゾウカブトはレックスゾウカブトに名前が変わりました。レックスゾウカブトは今後名前が変わる可能性もありますが、ここではレックスゾウカブトについて話をしていきます。レックスゾウカブトの代表的な生息地域はペルーのイキトスです。レックスゾウカブトの特徴はアクティオン属で最も大型になります。多くの場合は日本国内に出回っている個体のアクティオンゾウカブトはレックスゾウカブトになります。種小名レックスは王を意味しています。レックスゾウカブトはメスは成熟して交尾したらすぐに卵を土に産み、卵は3週間という短い期間で孵化しますが、幼虫期間は非常に長く、オス約32から48ヶ月程度、メス約30から36ヶ月程度かかります。3例の幼虫は最大で体重 200g に達することがあり、カブトムシの中でも最重量級です。レックスゾウカブトは外国産カブトムシの中では飼育しやすい部類になり、性格はゾウカブトの中ではマルスゾウカブトと並んで比較的穏やかで、エレファスゾウカブトと同じくらい穏やかです。丈夫で飼育しやすい種類です。成虫の平均寿命は短く、羽化から約6ヶ月から8ヶ月程度です。レックスゾウカブトの飼育温度は最低18度、最高30度となり、この温度を超えてしまうと死んでしまう可能性があり、理想的な温度としては23度から25度です。体長はオス
75から 135mm、メス50から 85mm。小型個体でも日本のカブトムシ並みとなります。最大級の個体は 130mm を超えます。体毛が生えないタイプのゾウカブトとしては最も体重が重く、130mm ほどの個体になると約 50g にも達します。本個体は体長 103.5mm、重量 30g です。